あ、チャイムだ。わかってるよ、それぐらい。ガリアスすぎるよ、西方。また勝てなかった。高木さんめ、どこ、そこなのにまだ沈むの？やっぱり水切りなんだな。じゃあね。何？惜しかったな。笑いすぎだろ。弱いな、西方。ありがとう。あったかいね。もしかして違うのって顔の赤さ？髪の毛。なんで？すぐ変えられる外見なんて爪か髪の毛ぐらいだし、爪じゃなかったら髪かなって。正解。西方、2年になっても隣の席だといいね。面白いね、西方くんは。威圧感。なにそれ。恥ずかしいの？別にいいよ、私は西方のこと呼び捨てだし。2年になっても西方って本当面白いね。この勝負、私の勝ちでいい？すみません。西方、手汗かいてるよ。油断してしまった。つい楽しくて勝てる勝負だったのに。俺のバカ。また私の勝ちだね。西方ってほんと面白いね。え、西方、手汗かいてない？かいてないよ。これは缶についてた水滴。くそ、そんな風にからかえるのも今のうちだぞ。コーヒーを飲み干す俺にひれ伏すがいい。それに西方が大人っぽくなっても私は頑張ってからかうよ。え、あ、ちょっ、うわ、もう、そこは頑張らないでよ、高木さん。笑ってもらったね。仕方の負け。俺が勝負を仕掛けるところからすでに。脇腹弱いね。やっぱりそうだったんだ。ほらほら、ダンディーなら我慢しないと。ちょっとやめて。ダンディーさんは脇も弱いよね。やめて、本当死んじゃうから。お祝いだよ。噂してるの、ゆかりちゃんたちかもよ。付き合ってるんじゃないかとかさ。赤くなった。決め顔で変なこと言ってる。いいよ。こっ
今年も10点だよ。3点か。うん、一緒に帰ろ。高木さん、早く。反応いいね。ドッジボールの話だよ。デートみたいだね。あっつ。大丈夫？楽しみだね、林間学校。高木さんめ。何それ、普通の丸めた草しか食べたことないよ。丸めた草シリーズにすればいいのに、バレバレだよ。その顔バレバレだよ。何か思いついた？あのね、星に願い事してたんだ。冗談だよ。西方と一緒に星が見たいなーって。西方。何？西方はあの川を渡ってこっちに来てよ。え、天の川？うん、そう。どういうこと？高木さんめ。早く出ないと。片付けちゃうんだ。寝る前に置いといたの。高木さん。本当かな。本当。ドジだね。そんな。冗談だよ。何歳までお小遣いもらうつもり？輪投げか。西方全部外しそう。結局ゲームと漫画か。あれ？冗談だよ。私の勝ち。どうかな。西方負けたから日直の仕事全部やってね。何これ、綿？できるかな。相変わらずじゃんけん弱いね。なんで。高木さんはたまに子供っぽいよな。西方、猫が好きだから聞くかなって。好きだけど。違うよ、一緒に聞こ。じゃあ、いいよ。うん。いいよ、何にする？何
何かいいことあった？ちょっとね。はあ、ありがとう。西方のお土産、一緒に食べようと思って。でしょ？ああ、嬉しい。そんなことだろうと思った。顔赤いよ。ありがとう。うそうだね。おいおいしいの、若いアベックは。べっぴんさんだこそ。ノーガン、アベックだからノーガン。しょうがないな。いいよ。私の勝ちね。西方の勝ちでいいよ。それじゃあ勝負は続行ね。お、一点。あんまり遅くならずに帰れよ。西方似合う似合う。またはぐれたら困るし、この階段意外と急で危ないし。全然負けっぱなしじゃなかったよ、西方。私の勝ち。ああ